皆さんこんにちは、 UHB アナウンサーの江上大五郎です。この動画では北海道の美味しいお取り寄せできる商品というものを皆さんにバシッと紹介していきます。さあ今回紹介するのはこちらです。チーズ工房アドナイのミモレットアドナイという商品です。色鮮やかなオレンジ、これミモレットチーズの特徴ですよね。このミモレットチーズどこで作られているかというと、アドナイ町こちらのミモレットチーズどこで作られているかと言いますと、酪農が盛んなオコッペ町で作られているんです。どういったところが特徴かと言いますと、熟成期間によって味わいが変わる、そして硬さが変わるのが特徴なんです。熟成期間が若いとですね、柔らかくてマイルドな味わいになっているので、薄く切ってサンドイッチに挟んだりして食べる食べ方がおすすめなんです。そして熟成期間が深まるにつれて、より硬さが増しまして、削ったりしてパスタやサラダにかけることで違った楽しみ方があるんですよ。うわー、お酒飲みたくなる。この塩味がね、お酒が欲しくなる。そして思ってる以上に結構マイルドで食べやすいチーズです。今食べたこのミモレットチーズ、もちろん美味しいんですけど、他にもおすすめの商品があるんです。それがこちらです。バスン、フロマージュドエールというこのチーズ工房アドナイさんオリジナルの翼というナチュラルチーズなんです。オリジナルで出しているというだけあって、コクがすごくてですね、このチーズも本当におすすめです。濃厚ですごいコク強いんですけど、でもね、後味すっきりしてるからすごく食べやすいです、このチーズも。さあ今2種類のチーズを紹介しましたが、ホームページの方には全部で23種類のね、美味しいチーズがたくさん載っていますので、ぜひ概要欄のリンクから飛んでチェックしてみてください。以上、江上大五郎でした。バイバイ。